政策総指揮、歴史上の人物に忠実でありながら決まりを恐れず真実を超えていくことです。ってのはフランセ語でいう歴史捏造ってことかな。ビデオゲーム業界のコンサルタント兼翻訳者である橋本和馬氏は、アサシン、クリード、シャドウズの日本での反応は概ね好意的だったと述べた。ヤスケが侍として登場したことに腹を立てたのは西洋の人々でした。と同氏は述べ、日本語で書かれたオンライン上の否定的なコメントの多くは英語から大まかに翻訳されたようだと説明した。UBライソフトの幹部は、驚きの展開と多様な主人公を要するゲームを制作することから撤退するつもりはないと述べた。私たちは人々に歴史に対する情熱を持ってもらいたいのです。と制作総指揮者の小手氏は語った。それはどういう意味でしょうか。十分に記録された瞬間や歴史上の人物に忠実でありながら、批判的な視点を持つことや決まり文句に逆らうことを恐れず、受け入れられている真実を超えていくことです。彼は、このアプローチは将来的に、アサシン、クリード、がさらなる批判にさらされることを避けられないが、開発者たちはそのリスクを取る価値があると判断したと述べた。なんでこういう嘘はすぐバレる上にくっそ心象悪くなるってのを理解できんのかね。意地でも詐欺で押し通す気だね。嘘ついてるの問題ありすぎだろう。誰が信じるんだ。今さら周回遅れの記事出してきたな。 UBI の仕込みかな。この場に及んでこんな大嘘信じるやついるのか。かつてはクオリティペーパーと言われた NYT も東京新聞レベルに落ちたな。このコンサルタントで翻訳家の橋本和馬は、橋本和馬について漢字とひらがなで調べたけどそれっぽいのがヒットしないな。出たのが山形県の弁護士とゲーム業界で働いてきた文化評論家なんだけど、検索力に自信がある人いたら調べてくれない。自分程度の検索じゃ見つからん。ニューヨークタイムズは昔は中道左派でまともな記事もあったけど劣化がひどいな。元スイートベリーの中の人だったというオチ。自分たちの息がかかったライターに擁護させてるのか。みっともねえな。 UBI は橋本一馬はゲーム業界全般で6年異常活動している文化評論家で、2019年にはニューヨークビデオゲーム批評家協会のゲームジャーナリズム賞にノミネートされた。様々な AAA プロジェクトのコンサルティングや執筆を手掛け、ビデオゲームの様々な分野での経験を持つ。日本語の堪能さを生かし、スクウェア、エニックスやプラチナゲームズなどの著名な開発者のインタビューを翻訳している。ポリゴンや IGN などで特集記事を書いていないときは、ツイッチで VTuber としてサバイバルホラーから ARPG、農業趣味まで様々なゲームを配信している。素直にローマ字で検索したらこんなんヒットしたよ。アサシン、クリード、シャドウズの日本での反応は概ね好意的だったと述べた。ヤスケが侍として登場したことに腹を立てたのは西洋の人々でした。と同氏は述べ、小手氏は2007年にシリーズが始まって以来、プレイヤーから日本を舞台にしたアサシン、クリードのゲームをリクエストされていたことを知っていたため、研究者の予算を3倍に増やし、開発チームに日本のスタジオを組み込み、東アジアの多くの国で習慣となっている家に入るときにキャラクターが靴を脱ぐなどの詳細を提案した日本のプレイテスターからのフィードバックを取り入れたと述べた。室内で草靴を履いているのがめちゃくちゃいるようだが、何を取り入れているんだこれ。ニューヨークタイムズって左翼の代名詞的な新聞社やろ。確かニューヨークタイムズの東京支局が朝日新聞のビル内にあったはず。わろた、本当も白ネタの宝庫だな。今年はヤスケもヤスコも炎上しすぎ、ネタも尽きて同じ話の堂々巡りになってたところにさらに燃料投下。 UBI とその仲間たちさすがです。シャドウズは予選敗退です。発売中止してください。ただの身内で書いた自己擁護記事で草。特大秘宝、朝栗シャドウズに信長後期の著者太田五一が登場する模様。ヤスケ黒人侍説のネックである写本にしか記載のない信長後期のヤスケに関する記述の信憑性。おゲームの中でヤスケとゴイチが交流があったと捏造して今後のヤスケビジネスの根拠にするつもりか。ソースが例の日本人はシャドウズを受け入れていると捏造したニューヨークタイムズの記事。記事の終盤にヤスケに次ユイチとの記載がある。合ってない証拠を出せ。日本にすら現存しない未発表の歴史記録が一般人にも閲覧可能な状態で存在する謎の国フランス。日本医療大学の歴史学者で戦国時代を専門とする平山雄氏は、ヤスケが武士であったことは疑いようがないと述べた。ヤスケに関する歴史資料はほとんど残っていないが、信長に仕えた武士であったことは間違いないと平山氏はソーシャルメディアに書いた。彼が言及していたのは、日本統一に貢献しヤスケに家六刀を与えた武将であり領主である織田信長のことである。限られた歴史記録によると、ヤスケはイエズス会の神父の指示のもと日本に到着し、
最終的に信長に召喚された。信長は理由は不明だが、弥助の地位を高め、恩人の権力が弱まるにつれて何が起こったのかはほとんど定かではない。一部の記録によると、弥助は最終的にイエズス会の保護下に戻されたという。ニューヨークタイムズが平山説支持した以上も勝ち目ないね。その後、武士ではないと訂正しなかったか。侍ではあるけど身分の高い武士ではないですって。しかも最下層の侍ってしっかり説明してるのに、やはりそこだけ利用されるんだよな。みんな侍だったかどっかに執着していた印象だけど、武士だのレベルが違うだの獅子返してたんだ、気づかなかった。俺たちの信仰心が試されている。弥助は侍でないと3回唱えてください。さすれば弥助は侍でなくなりましょう。理由もわからないし、何をどれだけもらったかもわからないけど地位を高めた。ほんまにすごい考察やで。残ってない限られた定かではないでも、弥助は偉いんだよとか無茶苦茶すぎるだろう。正直うんざりだわ。平山の見解の細部のかすっぷりを見れば、まともなリテラシーある新聞社はまとめないし、今回の一件はガチ専門家の金子教授、御座教授もおるやろ。かすっぷりの具体的な内容は、これらの記載が載った尊敬各版の信憑性への説明、弥助が受領した刀が担当ではなく太刀であることの説明に飛躍があるところ、侍に性が必要ないって主張の根拠が無意味、引用された文献の人物は姓が省略されてただけとかですかね。平山は力士商品のことも知らないんだから、中性専門家といっても信長の専門家ではないよな。なんでそんなやつがこんなに断定したことを公言してんのや。専門武田だからね。名字がない侍ハイマースって言ってたけど、それは武田の話ですよね。織田家でそうだった証拠は？で終わってしまう話。しかもそれ一族単位だから名字省略っぽいんだよな。そもそも弥助は海外から来た外人やろ。別に召し抱えるにあたって居住のための家あげてもおかしくないし、当時じゃ刀なんて農民にも貸し与えるくらいの価値観やぞ。淵に関しては何をどれくらい与えたか分かりもしない。嘘つき電波魔系抜き者がいくら遠吠えしたところで、逃げ出した顧客と投資家は戻ってこねえよ。素直にごめんなさいしてダメコンしろ。だいぶ手遅れだけどな。日本人が弥助好意的に受け止めた。はあ？はともかくとして、海外のやつらって実際弥助主人公企業ってどう思ってんの？ソースはないが間違いない。しまいには子供みたいにだだっこかな。忍者スレイヤー的な世界観のゲームならここまで炎上しなかったかもね。主人公が弥助と発表された時も最初は好意的な意見もあったし、なんか情報が出るたびにこれはダメだろって意見が増えていった印象ある。忍者スレイヤーぐらい突き抜けると大好物な日本人も多いのにな。あのレベルになると逆に日本人には作れないし。忍者スレイヤーは突き抜けているけど、全身に兜と鎧を着て街中歩いたら異常者扱いされる話があるから、忍者スレイヤーの世界観でも弥助は多分ヤバいやつ扱いされると思う。ぶっちゃけ弥助にタイトル変更すりゃ誰も何も言わなかったと思うよね。海外では発表直後にポリコレいい加減にしろって燃えてたぞ。海外でまず燃えたのが、なんで黒人なんだよと、忍者じゃないんだよ。だからね、そのくらい黒人出してくるのが海外でも意味不明扱い。それで弥助は日本で語り継がれた伝説の侍で、日本人に愛されているって嘘をまず言った。民族の歴史を勝手に曲げて作ったってなると DI での重大禁止行為に当たるから、絶対に認めないまま発売したいから必死に嘘ついてる。 DI の基本は銅像を引き倒すこと。今やリンカーンの像も引き倒そうとする勢いです。流行りの DEI には東アジア人が含まれてないからな。まさに透明化なんだけど、名誉白人とかが乗っかるから厄介だね。やっぱ海外でもなんで黒人？弥助？と思ってる人はいるのか。黒人がボロボロいた国なら、ともかく当時の日本で黒人とカレア人種主人公に持ってくんのは変だもんな。